この祭りがこれからも続いていき、東京の功績が後世に伝えられることを願っております。大運動銀英生産会を古賀王侯様、同じく福井王爷様です。銀台はお配りしております厚生銀でございます。それではお願いいたします。江藤新平教のお美徳をしのぶ古賀聖さん、桜をの涙を
今から150年ほど前のことじゃ。時代は幕末から明治に変わり、この国は大きく変わろうとしておった。加賀出身の多くの者たちも政府の一翼を担い、この国をより良い国にするために必死になって働いておったんじゃ。その中でも特に異彩を放っておった者が江藤新平じゃ。江藤という男は正義の男じゃ。曲がったことが大嫌い、してまっすぐの男であった。例えばそうじゃな、自分の身内であっても、自分の仕事の上司であってもじゃ、間違ったことをする人間は厳しく問い詰め、そして行動を正していく、そういう気性の持ち主だったんじゃ。それゆえ彼のことを尊敬する人はもちろんたくさんおったが、彼のことを嫌う人間もおった。彼を嫌う人間、この一人が当時の政府の中心人物、大久保利通じゃ。明治6年の政変では、江藤と大久保は非常に激しくぶつかり合ったそうじゃ。そしてついに江藤は政府を飛び出し、下野することとなった。その頃、この日の本の各地では、しばしば反乱が起きておった。それはなぜか、藩がなくなり、仕事がなくなった多くの武士たちが、不満を溜め込んでおったんだな。そして、その不穏な空気はここ佐賀でも、静かに広がっておった。それを聞きつけた江藤新平は、治めるために東京から佐賀に戻ったそうじゃ。みんな聞いたか、あの江藤さんが、江藤さんが佐賀に戻ってきてくださった。よし、君たちも江藤さんと一緒に立ち上がるぞ。逆にあれよあれよという間に、佐賀青函塔の当主に祭り上げられてしもうたんじゃ。そしてそれから遅れること数月、同じく騒ぎを収めるために佐賀に戻ってきた島吉武も時代の波に飲み込まれていった。佐賀でくすぶっておった火種はついに炎を上げて燃え上がり始めたんじゃ。そこに目をつけたのが大久保利通。江藤が佐賀で騒ぎを、これぞ千載一遇の機会。大久保はすぐさま佐賀に5万の兵を送り込んだ。これに対する佐賀の兵は約2万じゃ。そしてついに佐賀戦争が始まってしまった。佐賀の軍は初戦こそ勝利をしたものの、最新式の兵器を手にした政府軍に攻め立てられ、瞬く間に壊滅状態となった。時は明治7年2月、場所は佐賀城本丸。追い詰められた対馬と江藤の最後の大舞台。幕末維新
佐賀の八賢人おもてなし隊によります歴史寸劇佐賀門始まり始まり。ここまで来たらもう大丈夫でござんな。もはやこれまでのようですね。もうこがんことない俺は佐賀に帰ってくっちゃなかったわ。もりゃ俺はお前にもともと言葉起こすなんて飛ぶためにお前東京ば出てきたとぞ。それがなんでこっち側に着いたんですか。仕方なかろうもん。東京から佐賀に帰ってくる途中の船の中で来た。政府の連中が散々佐賀門の悪口ば言いよったさ。こう頭に来てさ、そがん言うやったらもうおいはお前たちと戦う言うてしまった。すいません、せらしいですね。なんも笑えるとか、なんのおかしか。お前、俺の言葉バカにしとったか。いえ、自分はそんな島先生が好きです。お前のたよか男から好きですって言われたら、俺もそんな悪かきませんよ。やっぱりバカにされたことは気のする。それより、これからどうしますか。お桶狭間の信長よろしく。敵陣に向けて玉砕覚悟で突っ込みますか。どうがです。いつものお前らしゅうなかった。らしくないです。ああ、いつものお前らがこういう状況に追い詰められても生き延びるための最善の手は考えるはずない。もういいんです。諦めました。それがもう自分ももう手詰まりです。どう島先生は逃げ延びてください。あかんごた言葉言うな。きっかけはどうであれ、おいは通りお前。お前、我が兵隊ば捨てて自分ばっかり逃げられるわけなかろうが。それでも島先生は生き延びてください。あなたはまだこの国にとって必要なお方です。そりゃお前も同じこったい。おいのことはよかけん、お前が生き延びろ。自分はいいんです。自分はもう何のために戦っているのかわからなくなりました。そう、島先生、自分は今まで自分の信じる正義のために戦ってきました。それは国のためでもなく、ましてや藩のためでもない、己の信じる正義のためです。ですが、己を信じる正義を全うしようとすればするほど必ずそれに相反するものが立ちはだかる。彼らにも彼らなりの正義があって、その旗を振りかざして挑んでくるんです。結局のところは自分には正義というものの意味がわからなくなってしまったんです。あの政府の連中に正義なんざあるもんか。この人は結局のところ大久保利通をはじめとする政府の連中の個人的な恨みだろうが。それでもそれが彼らなりの正義なんです。おお、そういう人なんか。勝った方が正しか、負けた方は間違うとるって、そういうことさ。そういうことになりますね。バカかお前は。